はい、こんにちは、116インズです。今回はマイナー契約に関する話をしていきたいなと思っております。オフが始まった頃にお買い得だった契約をご紹介しましたけれども、あの動画でご紹介したようにマイナー契約や格安契約の選手であっても MLB レベルで貢献してくれる選手というのは結構出てくるんですね。このオフも非常に多くの選手がマイナー契約を結んだという情報が入ってきていますけれども、そういった意外な活躍を見せる選手は毎年出てきていますので、編成の面において意外とマイナー契約は無視できない要素となっています。特にこのオフは、まあ、コロナのせいかどうかは分かりませんが、このレベルの選手でもマイナー契約となってしまうのかと思うような選手も結構いましたので、マイナー契約のうちこれはお得なんじゃないかと思う選手を5人ほどご紹介していきたいなと思っております。それでは早速その5人の選手見ていきましょう。はい、まず1人目はアストロズとマイナー契約を結んだスティーブ・シシェック。シシェックはかつてマーリンズ、それからマリナーズでクローザーとして活躍した選手でして、2016年から2019年まで、まあ、FIP との乖離が少々あるとはいえ、毎年防御率も2点台を維持して、昨年はホワイトソックスと1年総額600万ドルの契約と、リーフピッチャーとしてはなかなかの契約をゲットしていました。じゃあなんでそんなレベルの選手が今年マイナー契約となってしまったのかと言いますと、まあ、昨年の不調というところが一つ原因として上がってくるかなと思っておりまして、昨年のシシェックは22試合に登板して防御率 5.40、 彼のキャリアで初めてシーズン防御率が4点台を超えた年となったんですけれども、特に彼の速球系ベースボールサバントではシンカーという扱いになっていますが、こちらの球種がかなり打ち込まれてしまって、被打率は3割9分5厘、そして非長打率はなんと7割8分9厘と、これが OPS ですと言われても全くおかしくないような数字を残してしまいました。シシェックのもう一つの球種であるスライダーは相変わらず機能していたんですけれども、速球系がとにかく打ち込まれてしまいましたので、今シーズンかつてのような活躍を取り戻すためにはシンカーの復活が鍵となってきそうですね。ただそんなシンカーに懸念があるとはいえ、ほんの2年前2019年までブルペンの第一線で活躍していた選手をこのようなマイナー契約で獲得できるのは、アストロズとしては非常にローリスクかつハイリターンを見込める契約なのではないかと考えています。続いて2人目はブルージェイズとマイナー契約を結んだ AJ コールですね。コールは昨年もブルージェイズでプレーしていまして、でしかも結構活躍しているんですよね。24試合の登板で防御率 3.09、 ブルージェイズのブルペンは昨年なかなかやりくりが苦しい状況ではありましたが、その中で結構貢献していた印象がある選手でしたね。でこのコールというピッチャーは実は打球管理が非常に優秀な選手となっていまして、打球の質を加味した各種指標においては昨年のコールは MLB の中でも上位に位置づけています。こちらベースボールサバントのコールの昨年のパーセンタイルランキングなんですけれども、ハードヒット、 XWOBA、XERA など結構多くの指標において MLB の中で上位 5% に入るような成績を残していまして、で実際数字の方も XWOBA2 割3分9厘、そして XERA は 2.57 と結構いい成績を残しているんですよね。特にコールはフォーシームが非常に機能していまして、昨年の被打率はなんと1割5分8厘。このピッチングを今シーズンも続けることができるようでしたら、ブルージェイズ今シーズンはコンテンダーとして戦っていく予定ですが、そのブルペンの中でも重宝するような存在になるかと思いますし、そんな選手をマイナー契約で残せたのは非常にチームとしても大きいのではないでしょうか。むしろ MLB 契約をゲットできなかったのが驚きの選手でした。はい、続いて3人目はフィリーズとマイナー契約を結んだブランドン・キンツラー。キンツラー正直メジャー契約ゲットできると思っていたんですけれども、まさかのマイナー契約に落ち着いて、こちらも非常に驚いた選手でしたね。昨年はマーリンズのクローザーとして活躍しまして、24試合の登板でリーグ2位の12セーブ、そして防御率 2.22 とクローザーとしてしっかり結果を残していただけに、まさか今回マイナー契約を結ぶとは全く思っていませんでした。でどうもマーリンズはこのキンツラーに対して MLB 契約を提示していたらしいんですが、ただフィリーズのマイナー契約の方が最終的に契約で得ることができる金額が大きかったことから、マーリンズとのメジャー契約ではなくフィリーズとのマイナー契約を選択したようなんですね。この理由についてはキンツラーがそれだけ自分のピッチングに自信があるということで納得できる部分はあるんですが、それでも昨年あの活躍を見せた選手がメジャー契約を捨ててマイナー契約を選択するのはあまり見ない決断ですよね。もちろん昨年のキンツラーもクローザーとして活躍したとはいえ、三振をバンバン取るようなピッチングをするような選手ではないですし、昨年の FIP は 5.00 と水準として決して良いとは言えないようなものとなっていますので、 FA 市場でそこまで人気が出なかったという可能性もなくはないと思うんですが、ただそれでもブルペンの中で毎年安定した投球を見せてくれる選手ですし、フィリーズとしては今回なかなかいい買い物をできたんじゃないかと思っております。
またキンツラ自身自分のピッチングに自信があるからこそ今回フィリーズとのマイナー契約を選択したわけですが、この選択が吉と出るのか凶と出るのか、この点に関しても注目してみたいですね。さてここからは野手についても見ていきたいなと思います。まずはタイガースとマイナー契約を結んだレナト・ヌネス。ヌネスは2019年オリオールズで突如として大ブレイクを果たしまして、この年ホームラン31本、そして昨年も52試合の出場でホームラン12本、 OPS 8割1分6厘とバッティング面できっちり結果は残してきたんですが、今回マイナー契約となってしまいました。ヌネスは結構バレルで打つのが上手い選手で、2019年のバレル率は 10.7%、 そして昨年も 12.1% とバレルの割合は MLB でも平均以上の水準となっています。だからこそここ2年間はホームランを量産できているわけですが、ただ今回タイガースに移籍するという点がちょっと気がかりですね。オリオールズの本拠地カムデンヤーズはどちらかというとバッター有利な球場なんですけれども、タイガースの本拠地コメリカパークは逆にバッターに不利な球場でして、特にホームランが出にくいんですね。なのでヌネスが果たしてオリオールズ時代に見せていたようなホームランの量産ぶりをタイガースで続けることができるかはちょっと不安なところは残りますし、で基本的にはポジションはファーストの選手 でそのファースト守備も決してうまいとは言えませんので、バッターに不利な球場に移籍しながらバッティングを維持しなければ彼の役割は早々になくなってしまう恐れはあります。このあたりの懸念点は残りますが、ただタイガースとしては2年前に31本のホームランを放ち、昨年もバッティング面で結果を残した選手をマイナー契約で試すことができるのは決して悪い話ではないと思いますし、またヌネス自身もここ2年間 MLB レベルでバッティングでチームに貢献できることを証明してきていますので、願わくばマイナー契約からチームの主軸を担うような選手になってくれると嬉しいですね。そして最後はこれまた元オリオールズの選手でロイヤルズとマイナー契約を結んだハンサー・アルベルトですね。アルベルトは先ほど紹介したヌネスと同様、2019年オリオールズで大ブレイクを果たした選手で、この年139試合で打率3割5厘、ホームランも12本放つ活躍を見せました。アルベルトはどんどん振っていくタイプの選手で、フォアボールも少なく、また決してパワーがある選手ではないんですけれども、ただ昨年も打率2割8分3厘とアベレージを残すことができていますし、またメインのポジションはセカンドとサードなんですが、セカンドの守備も平均以上で、2019年の UZR は4.0 と平均以上という評価を受けています。バッティングはそこそこ守備も悪くないということで、普通に MLB で貢献できる選手だと思うんですけれども、それでも今回マイナー契約となったのはやはり彼のパワー不足が一つ響いているんじゃないかと思っていまして、このホームラン全盛時代でなかなか評価されにくい選手となってしまったのかなと考えています。ただそうは言ってもアルベルトは2019年にウィンズアボブリプレイスメント 2.9 を叩き出しているような選手ですし、またロイヤルズはこのオフベテラン選手を結構連れてきまして、少しずつ勝つ方向にチームの編成シフトしつつあるわけですけれども、その中でアルベルトが2019年のようにウィンズアボブリプレイスメントほぼ3ぐらいの活躍を見せてくれればチームにとって大きなプラスをもたらすのではないかと思い、今回5人目に入れさせていただきました。ということで今回5人の選手をご紹介しましたが、まだまだ多くの選手が FA であることから、おそらくここからもマイナー契約は増えてくるんじゃないかと思っています。なのでこの5人以外にも結構お得な契約というところは出てくるんじゃないかと思っているんですが、この答え合わせについてはまたオフにお買い得だった契約を取り上げたいなと個人的に考えているところではありますので、その時にできたらいいなと思っております。マイナー契約は、昨年まで MLB でプレーしていた選手にとってはかなり低い評価とはなってしまうんですが、ぜひですねその低い評価を覆して今シーズン活躍してくれることを祈っております。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね MLB に関する動画を上げていきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。